どうも原田です。本日はラスト1本となったぬる東京のトラウザーを簡単に紹介していこうと思います。こちらでございます。まずぬる東京は2019年からスタートした、比較的新しいブランドとなっております。で今回紹介する、トラウザーはぬる東京でも人気のデザインとなっていて、デザイン性だったりとか実用性を兼ね備えた、アシメトリーなサイドポケットが特徴な1本となっております。こう見ていただくと分かるんですけども、このようにサイドにかなり大きめのポケットが配置されています。でポケット自体は、収納力抜群なのはもちろんなんですけども、左右で異なる、形状のポケットとなっているので、用途によって使い分けも可能と、かなり、機能的となっております。ちなみに、こちらもマジックテープだったりとか、あとジップもついております。でシルエットは、緩くテーパードが効いた、太すぎず細すぎない、絶妙なシルエットになっていて、ウエスト自体は、このようにゴムシャーリングと紐のイージーパンツ仕様となっております。現在は、オリーブカラーの M サイズのみですので、サイズが合う方はぜひチェックしていただければと。僕が174cm で、65、6kg で、M サイズで履いております。詳しくは、オンラインショップだったりとか店頭でぜひチェックしていただければと思います。本日も以上となります。